初めましてですよね。あ、初めまして、おはようございます。よろしくお願いします。登場です。すごい、すごい、なんかすごいドンって感じですよ。やっぱ、ドン、はい、なんかすごい、なんかドンって何、知ってはいるでしょ。もちろんです。あ、知ってくれてる、嬉しい。やる麻雀はやらないですよ。あ、麻雀やらないですね。パチンコの麻雀物語ぐらいしか。あ、そうか。それ麻雀じゃない。名前は嘘ついてます。知ってくれてるんですね、ありがとうございます。今日はヨガ帰りで。ヨガ、あ、そうですね。フィットネス、フィットネス帰りで、マジで。はい、まあ、僕はお会いしたことあるんですけど、はい、あります、あります。あんま怒らないであげてね、なんかいろんなこと言うけど。あ、失礼なことも。なるほど、なるほど。でも、まあまあまあ、でも私もちょっと感じますよ、はい、あんまりなんか、あの、はい、今までのゲストさんみたいにそんなそやな発言は控えた方がいいのかな。いや、もう今やもう、全然言ってほしい。背負う、あれですからね、至宝ですよ、至宝、宝ですよ。宝で、宝ですよ。そんなにいいもんじゃない、そんなにいいもんじゃない。いやいや、本当に私も芸界の宝って言われてるんですけど、そろそろ抽選です。そろそろ抽選が始まる。まだかな。さすがですよ。さすがです。いや、私こんなんナイス。いやいや、もうナイス、もう本当に何年ぶり。待っててください、中入って。あ、わかりました。じゃあ一緒に、一緒に打つんで、みんなで。あ、わかる。なんか自販機あたりじゃ立っとくなんか立っときますね。はい、まあ、待っててください。あ、わかりました。すいません、あの、ちょっと不甲斐なくて。あ、そうです。でも結構近いですよ、2人とも。そう、そうだね。僕こんなもんです、僕ら。これ人間力のあれ差が出てますね。わかりました、絶対負けません、あなたには。どこに行ったんだ。お願いします。お、入ってきたな。開いた。もう、棚中にお任せし、あ、みんなやっぱパチスロだね。おはようございます、よろしくお願いします。あ、おはようございます。私打ちたいんです。何、何を、どこにあるの。え、電王打ちません。いいよ、打ったことない。え、待って、信頼。あ、これ多分ここだったと思う。あ、これ、え、でもすっごい機能出てる。あ、これか。え、でもどれも、うわ、でもどれもどれだから、どれ行く。あ、リオちゃん真ん中座っていただいて。私真ん中。じゃあタナチュそっち行く。はい、でもあなただって、いい、あの先輩だから、神座に。神、これ神座なの。そうです、入り口から遠いので。まあそうだな、佐渡いいよな。電王です、今日は。栗棚、私は沖縄に住みたい。沖縄はでもお前のことやじゃん、多分。沖縄ってなんか意思あるわけ。これ勝てばいい。そう、3回チャンスあります。勝って、まあ、さあ始まりました、栗棚フォーエバーでございます。えいえー、フォーエバーということで、すみません、モーニング娘。と共演を夢見るおかま、タナチューです。カイリー・アービングのような華麗なプレーで今日も見せたいクリーです。え、ミス・パーフェクト東條梨央です。出ました、ミス・パーフェクト。ミス・パーフェクト来てくれました。はい、来ちゃいました。東條梨央さん、いいですか、私最初に申し上げたいです。はい、さすがに参りました。何が、何が、何がよ。なんかわかんないけど、さすがに私が理想としている女性像に大変酷似しております。大変酷似しています。あ、こうなりたい。すごく背筋がピンとして、朝ごはんを絶対しっかり食べるタイプ、食べたい、しっかり運動も適度にしながらお仕事もバリバリ頑張ってっていう、すごく凛とした、私ね、理想の女性が水木有沙なんですよ。すんごく系統が合ってます。あ、ちょっと違うかもしれない。やばい。ルールこちらです。番組ルール、視聴者にパチンコの楽しさを伝えるべく、全員で協力して勝利を目指すべし、勝利のために徳を積むべく、視聴者やゲストの悩みを解決すべし、ゲストからの指示を得てラッキーアイテム獲得のチャンスをつかみ取るべし、高評価数 22,222 達成で番組継続、未達成で番組打ち切り、こちらのルールも継続中、5連勝ご褒美ルールも継続中。そして本日の収録店舗はパラッツォ志村店です。違うって。朝ごはんは食べた。あ、まあ、朝ごはんはあのコロジャガっていうの、最近あのコンビニのあのポテト、揚げポテト食べた。ストップ、うん、そういう実はズボラなんです、うん、アピールもとっても私が理想としてる。すごい理想としてる。アピールじゃないと思う。多分ズボラっていう言い方は失礼だけど、うん、ちょっとそういうとこあると思いますよ、そう、ここは。ちょっと庶民的なね、感じがするのもすごく私はいいです。っていうのも本当に今だけですよ、褒めるのは。あ、ここだけ。もちろん敵対心がすごいのよ今日。あとやっぱり最近やっぱり、ね、ちょっと、うん、なんか甘ったるいゲストが多くて、なんてこと言うんだよ。今日はなんかちょっとピリッとした、前回の
誰平山高田ゆずきさん高田ゆずき平山と、うん、甘ったるい平山さん甘ったるい森本涼子問題外です。勝ってもないです。待てよお前。というわけで今回は、はい、東条涼さんミスパーフェクトとおっしゃってましたけれども、やっぱりあの私が言うのもちょっと失礼かもしれないんですけど、やっぱり勝負の世界で生きてらっしゃる方ので、いやそうよ、まあ、まあそうですね。今回3連勝をかけた大事な、いや私でいいのか。いや東条さんこれマジで、はい、あの俺ら5連勝しないとご褒美もらえないんですよ。えっハードル高くないですか。いやそうなんですよ。でも1回クリアしちゃったんですよ。まさかで今回やっと手に入れた久々の3連勝目。うわだからマジで頼みます。マジっすか。ここで決めなかったらもう未来がない。ごめんなさい、さすがに違います。いや俺らみたいだけど、確かにプレッシャーがすごい。やば。えでもやっぱ結局こういうのって持ってるか持ってないかじゃん、はい、こういう時に出してくれるかどうかって。東条さんのこの様子で持ってないと笑わせるでしょ。こんな格好でこの様子で持ってなかったら大笑い。やっぱ俺も M リーグとか見てて思うけど、やっぱ持ってるよ。絶対持ってる。持ってなかったらこんな仁王立ちないでしょ。オープニングでそれはなかなかしないよな。理想ですよ、これ。理想なの。ちょっと理想が。じゃああれだけ決めてもらおうよ、はい、乗るか乗るか乗らないか。この番組、はい、私たち3人で乗るか、うん、そしても個人で頑張るか。そう、俺ら2人は乗ってんだけど別に自由なんですよ。あ、そうなんですね。マジで、はい、戦績自体は、うん、まあそこそそこそこいいっすよ。結構最近勝ってますよね、うん、でも自由でいいです。あの普段の感じで。いや私あのプライベートとかもう一人で打つとめっちゃ負けるんですけど、乗るとめっちゃ勝つ。あ、え乗りましょう。乗りで。それは乗ろう、はい、じゃあ。やっぱりこういう姉御肌みたいなとこ多いですよ。ちょ憧れてんの。あなんかリオネリオネリオネですよ。いやねとかあんま言われないんだけど。私ね本当に全然あれですけど、すごい後輩ですよ、すっごい気に入ってます。あすごい気に入って。後輩って分かった上で気に入ってる。後輩に気に入られた。すっごいお気に入り。すげえ嬉しいな。いやよかった、楽しい実践になりそうですね。あそうそうそう、この番組は視聴者さんからのご相談、お悩みを受けてっていうのをやらせていただいてて、すごい好き。私たちも乗って解決してで、うん、ウィンウィンにハッピーになろうっていう番組なんです。で東条さんの悩みもあれば僕らが聞く。えマジ。そうです。持ってほしいな。なんかあれば。いやありそうにはないけどね、パッと見た感じ。今のとこは思いついてないですけど。あでもあるいいわよ、すごくいい。思いついたはっきり言うとこがいい。すごい潔い感じが。思いついたら言います。そうです。とりあえず勝とう、はい、勝ちます。勝ちます。よし、というわけでクリタナフォーエバー実践行ってみたいと思います。クリタナ、じゃあ実践の方行ってみたいと思います。入ってみまいりまいります。はい、やります。あ、お金入れてねえわ。やりましょう。お願いします。はい、え、2人とも先告知、はい、俺先告知にしてみました。いや俺も初打ちなんで全くの。あ、でも本当に新台導入したてなんで、まあそうだね、改めてどんな台か。あ、聞きたいです。はいはいはい。大当たり確率319分の1です。で、ラッシュ突入率が 50%、で 50% ダメな方を取っちゃうと時短もなしです。うん、ラッシュというのに 50% 取ると ST に入るので、うん、そこで突破 60% 継続突破することができればもうラッキートリガーです。だからすげえ大量出玉を、ね、出してるのは聞くけど、そうなんかこの台継続率っていうことだけで言うと 77% 継続でリゼロとかと一緒なんですよ。なんですけど出玉がめちゃくちゃ多くて3000とかが多いってことです。右打ちの 87.5% が2100個以上。はー、3回チャンスがもらえて1500を何回取れるかなんですよね。あ、なるほどなるほど。あ、なるほど。300発か1500、これが半々なんですけど、これを3回受けられるので、うん、これが例えば全部ダメだったら900個だし、全部良ければ4500、それがボーナスに告知されるっていう感じです。なるほどね。50%なんだそれ全部。そうです。だから4500を取れればミス、あ、ミスパーフェクト。早っ。ミスパーフェクトは俺じゃない。失礼しました、うん、その時点で 30% ちょいです。で、この台でめちゃくちゃ大事なのが、この保留の下に電車みたいなのあるじゃないですか。はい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 。これが電ライナーっていう電王でいうすごく大事なあの位置づけのもので、電車が発車したらチャンス。電王、いや知らんもんな。え、見てないですか。え、見てんの。私も電王は割とあの馴染みはあります。最近の平成の仮面ライダ ー、 ちょうど僕見てない時期。え、東条さんって今、あ、で34です。あ、いや、じゃあずれてんのか。ずいぶん年上なんだ私より。え、いくつですか。いや、あいつ、はい、公表してないんですよ。気持ち悪いでしょ。いや、でも多分俺の予想だと47ぐらい。この人さ、あーとか言ってるのよ。ありえないんだけど。あーって何。まあまあ言ってるよ、東条さん。まあまあ言ってる。まあまあ言ってる。知識的にまあまあ言ってる。
あ、確かに落ち着いてるしな。落ち着いてるところだよ。これタナチューのさっきの情報を元に考えると今のところ強くはないと思う。全く電車も走ってない。そう、電車走るときに音が鳴るんで分かりやすく。あ、そう、赤にはなるけどって感じ。確か赤はね、いや弱いな。お願いします。いや一個もなかったよ。金すらなかった、ね、あ、なかった。東條さんどちらかというと私荒井大の方が不審なのかなって印象ですけど。あ、まあ間違いない、ね、いやそっち系だよねイメージは。マージャンも割とイケイケ系ですよね。イケイケだよね、はい、うん、イケイケ。打ちっぷりが、打ちっぷりも、あの押すのが楽しい。へー、イケイケ。でも今日3連勝そうだよ、かかってる、ね、マジで頼むです。本当に欲しいんだご褒美。パラッツォに買ってもらうご褒美が一番気持ちいい。本当に電子レンジ買ってもらったんだから。え、あ、本当に。私なんて個人的にバレンシアガの財布を買ってもらったね。マジですか。自分で買わないから。え、なんか私そのなんて言うんだろ う、 もう昨今のご褒美って、うん、ちょっとぬるいイメージあったんですよ。ぬるい、ぬるい、あ、はいはいはい、すごい好きなんだけど。わかります。あ、わかるよ、わかるよ、言いたいことはわかる。これは果たしてご褒美なのかって思うご褒美があのはびこってるんですよ世の中。はいはいはい、そうだね、確かそりゃそうだ。その中で電子レンジとバレンシアガの財布は自分で決めていいっていう。自分で決めていいわ。そうね、これはありがたいよな。いや、なかなかちゃんとしたご褒美ですよそれは。海外とか興味あるんですか。いや、ないです。あ、ないの、いける。いや、わかる。まあでも結果日本がいいよね。いや、そう、結果日本がいい。あの、俺だからちょっと前まで北海道帰ってたから、はいはいはい、はい、いや、やっぱいいな田舎ってと思ったんだけど。あ、いい、ね、最終的にみんなさ、どこ住みたいとかある。あります。どこ。私は沖縄に住みたい。沖縄はでもお前のこと嫌じゃん多分。沖縄ってなんか意思あるわけ。県から距離言えないんだけど。いいの沖縄だって今さ、たまに行くからすげえ楽しいわけでしょ。そうですよ。住んじゃっていいのそれ。いいこと言うな、ね、え、でもなんかセカンドライフみたいな感じで。で、発言がキモくない。この顔でセカンドライフって何。何がしたいの住んで。今は分かるよ、たまに遊び行って海とか見たり。まあなんか何もしないをするみたいな感じ。やっぱりキモいですよね。ちょっとやばい、まあ、ちょっとやばいって何が。ちょっとやばい、やばくないわよ。なるほどな。何もしないをするという。沖縄な。沖縄が、でも私地元が、私神奈川県の湘南なんですけど。あ、江ノ島とか鎌倉、はいはいはい、いいな。だから私地元が好きなんで、地元かやっぱり沖縄がいいですね。東條さんも東京でいい。あ、全然東京がいい。あ、いや、わかるよ、その気持ちもわかる。やっと私の方なんか 動いた。なりましたか。いや、なってない、 な, ない、ね、なってはないけど、やっぱ鳴らさなきゃダメだな、これ。ここを越えられたら。お、鳴った、鳴ってます。いいじゃん。いい、やったじゃん。いいじゃん。いいじゃんって言うんです。電車発進みたいな俺。あ、そう、電車がね、もう微動だにしない。遅延してますね。遅延、ずっと遅延して。あ、電車が、あ、あ、あ、頑張れ頑張れ。動いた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 。あ、ピシャンピシャンってなります。ピシャンって今なった。あら、真ん中に来た。あるんじゃないこれ。当たるな、これいけるわ。これで疑似連かな。なんかロゴが赤か、赤か金かです。赤か、赤だったら 40%。 正直言っていい、はい、思ってる数倍チャチかった、あの真ん中の。そう、プラレールみたいなんですけど、ちょっとあの横から見たらちょっと薄めでした。で、電王ってなんとかホームっていう変身があるんですけど、ソードホームっていうのが一番チャンスです。あ、なんか敵の軍みたいなの来たけど。え、軍、軍っていうか、いや、わかる、軍じゃないわ。なんか俺にパンパンみたいな感じで来た。俺のいるわけないだろ。あ、金じゃない。あ、金だ、金金金金。めちゃめ、え、待って待って、あ、電ライナーが発射して金になったってこと。あ、電ライナー熱いでしょ。しかもこっちに電マ、あ、めっちゃ震え。俺さん、なんて書かれてるの。あ、待って、東條さん500分の1のあれ引いちゃった。チャージ右打ちか。もうダメなあたり引いちゃいました。なんそれ、ラケット。なんそれ、香り出てるよ。あるある、いや、あるのよ今の台は。もうなんそれ、しゃあないのよ。打ち切れる。あ、赤文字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 、熱いですよ。赤文字、ボタンちっちゃかった。プレミア94回転、94回転のめちゃくちゃうまい。すごい。ラッシュ入れないんだろこれで。そうで 50% です。
本当に入れたら麻雀で言ったら麺単品ドラドラ。なんでそれ知ってんだよ。それしか知らないドラドラ。言いたかっただけです。それ勝てばいい。そう、3回チャンスあります。とりあえずテロップ立ち上がれの文字勝った。マジ、レバーでした。レバ ー、 あー、それはもうすごい。これで87回の ST に入ります。なるほど。そのうちに 96% 96分の1を引ければもうラッキートリガーです。待って、天才。これで8万発8万発はもうちょっとあの任せてお散歩でも行こうかな。あたちって打たない方が勝てるまであるから。そう、打たない方が勝てるまであるから。神座すげえ。神座神座だ。とりあえず96分の1当てないんだろ。そうです。でそのうちの 50%60%、もう96分の1を取れればもう OK です。あ、なるほど。取れればもうラッキートリガーです。リーチは電話ダックバトルとあるんで、バトルが熱いです。意外と発展はしてくれると思うんだよな。発展をぜひしてほしい。まず見たい。発展したやってほしい。あ、まだか。マジここまで来たら行きたいな。絶対行ってほしいです。でもここで1回でも当たり取れちゃえばもうラッキートリガーの振り分け一緒なんで、いきなり3000発4000発取る可能性あります。そっからは 77% 継続に変わると思う。はい、そうです。ちょっと1回ちょっとイメージ、ね、あ、いいですね。その今どうしようかなってところでお悩みをいきます。悩み相談乗った瞬間に打ち出すわ。なんか普通の質問行こう1個、はい、たまにはいつも配信楽しみにしてます。モームツ世代さん、ありがとうございます。嬉しいです。結婚して6年目、夫はクリスさんをぶっきらぼうにした感じの人で、あ、やばいわね。ええ、クリスさんをぶっきらぼうぶっきらぼうにした感じの人で2人で出かけるときはパチスロかボートがお決まりのコースです。私も好きなので楽しい。ごめんなさい。いや、だからいいんです。これお悩みをしたらいいじゃん。やったちなみに、まあ、パッと言うとお三方デートどこ行きますか。なんかおすすめあれば行きたいですと。行きたいところは思いつかないと。え、東條さんなんかないの、おすすめデート。東條さん同じなんですけど私結構よくあるのが、あの私が仕事で、うん、あのまあ、夕方に仕事終わるじゃないですか、はい、だからパチンコ屋さんに行ってるからパチンコ屋集合みたいなで2人で売ってで終わってご飯食べに行くみたいな。あ、なるほどな。がもう本当にお決まりのデートプラン。そんな成人みたいな人いますいないですよ。じゃあ、大丈夫です。自信持ってそのデートで楽しんでください。全然いいと思う。いや、いいと思う。でもなんか、まあ、たまに旅行とかじゃない。あ、俺は旅打ちするとかは。あ、いいじゃん。旅行先で違うパチンコ屋さん行くとかね。おー、いい、それいいですよね。そういう意味で温泉行ってみたいな。それがいいです、うん、違うボートレース場行ったりとか、ね、ああ、いいじゃない。そのままね。ボートレース場めちゃくちゃ綺麗なんで。今綺麗綺麗綺麗。屋台とかがあったりね。屋台って、まあ、やそうだね。出店というか屋台とか。私平塚競輪場であの変ななんかマッチングアプリ違った男にあのずっと待っててよって言われて3時間屋台のまで待たされたことあるんですけど、一人焼きそば食って。でも、こういう話めっちゃ多いんだこいつ。で、私これ嘘みたいな話ですけど負けたおっちゃんにあの競輪新聞投げつけられたんですから。かわいそう。散々すぎる。投げつけられた。大丈夫。じゃあ自信持って楽しんでください。いや、そう。ただこれちょっと弱いよね。だいぶ弱いです。弱いよね。今のところ電ライナーが動いてないですよね、うん、でこの後ボタンが来ることがめちゃくちゃ大事です、うん、分岐でボタン、おー鳴った、チャンス。わ、やばい。ミュージックライブやっぱ相談するといいんだよ。あー、確かに。いいことあるよ。本当にね、来るんですよ。じゃあ俺も行っちゃおう。行きましょう、いや、やばいやばいやばい。ちょっとマジで、ちょっと待って、それ決めないと。いや、マジで決め、いや、これきついな。ちょっと待って、怖い怖い怖い。10回転ザンホリューも。ザンホリューの概念なかったはずです。あ、ザンホリューないんだ。うわ、当ててほしい。そこクリアするだけでフィンです。終わっちゃったか。すいません、頼むわ。はい、ちょっとマジか。私な、これでも私も来てないんですよね。ちょっと弱いか。マジか。確かクリさんのやつなんかもう明らかに当たりそうだったもんな。そうだね、結構あからさまに、ね、あからさまに、うん、あー、ダメだな私も。はい、はい、いやダメか。ダメです。いやー、申し訳ない。いや、これマジで通したかったな。でもまあな、本当に申し訳ないですよね、それは。ね、あいつ、目じゃねえんだよ。グズです、本当。いやいや、弾持ってんの俺だけなんだから。あなたもグズって言ってましたよね、めちゃくちゃ小声で。マイクに乗ることのないかみたいな。いや、ねって言ってたよ。言ってましたよ。あ、でも同意はした。うん、言ってないけど同意はした。うん、でも、東條さんの、あ、うわ、ごめん、チャージ入ってるわ。マジかよ。570分の1くらいだった気がします。なんでそれ引けちゃう。いや、それな、今の台はこれなるんだよ、ラッキートリガーは。発射しろ、ほら。
ラスカン反射しちゃえば。反射しろよ。あのさ、風やからでしょ。反射しろら、反射しろら。さ、出ていい人番組に。出て大丈夫な人なの番組に。大丈夫だ。大丈夫。いいじゃん。番組出ていいじゃん。いいじゃん。それで。あ、おい。すごいな。いいじゃん。いいじゃん。なんかそれいいじゃんゾーンっていうのもあるんで。それ強いんだ。そう、すげえじゃんゾーンもあります。待って、動きそう動きそう。あ、動いてる動いてる。熱い、ブルッタブルッタ。8割弱あります。これはもう大丈夫。じゃあまた当てるわ。はい、散々文句言われたからまた当てるわ。当てるか。脳がないからね、あなたは。はい、発射発射。おお。そう、今の音が鳴ったら、はい、電ライナーが動く。分かりやすいね。ここまで行かなきゃダメっていうか。確かにね。後半行ったって。ああ、それダブルハイキック。熱い。あ、これもう大丈夫。あ、出せるわ多分。うん、先輩だから何ですか4だったけど、さっき。はい、ありがとうございます。12回転。持ち球バッチリ残ってます。いや、これ当てれんならラッシュは取ってほしいとも思うけどね。確かに、まあ、もうあと何回転か前に取ってくれよって。本当にとか、もうラッキートリガー以外連チャンはねえってことか。じゃあこれ、この台は。そうです。ってことなんだね。初めのラッシュを突破しないと出玉はもらえないです。でも1500もらえんだもんね。もらえます。それでかいな。いいですよね。ボタンにためよ。さっきレバーだった。立ち上がれが赤かどうかです。なんか弱そうだね。確かに。いや、赤じゃない。うわ、白か。でもいける。4割ぐらいです。いけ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 。頑張れ頑張れ頑張れ。あー、終わりかな。最後復活あるんですかね。完成すれば。うわ、なるほどね。あー、ダメか、はいはい、全然ダメか。なんか納得いかんない。東條さんは2人とも、え、東條さんになすりつけようとしてるけど、お前全然って言ったし。違います。東條さんに言わされました。足トントンとかやられた。はい、言えた。怖かったです。じゃあ怖かった。私も悩みを読ませてもらう。読めば読め読め。読んだ時なったからね、実際に。確かに。あれ、東條さんだ。お悩みのタイミングに毎回なるんだな。いや、お悩みを読む前でもうすごい効果。すごい効果。あ、俺変わった。ミュージックライブ、ミュージックライブの方がいいんじゃない。じゃあもうすぐ終わります。はい、曽山さんです。はい、毎日眠くて仕方ありません。達郎家に行ってもすぐうとうとしてしまいます。どうしたらいいでしょうか。寝ろよ。寝ろ寝ろ。直ちに寝ろ。いいベッドを買え。以上だ。解決しました。ちょっと弱い、これ。ちょっと弱いですね。さっきも見たな、これ。電車も動かないもんね。そうなんですよ。結構電車動くかどうかが肝なんですよね。うわー、デフォクサイ。さすがにな。まあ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 、もう傾向は分かりました。何やった。麻雀してたし、ゲームしてたし。ああ、もう普通に遊んでたんだ。遊んでた、めちゃくちゃ遊んでた。地元で。地元で。で、東京出てきた途中で。17で出てきちゃったんですよ、でも。それ何で出てきたの。麻雀で、その時はなんかタレントのなんか事務所になんかスカウトされて入って、来たはいいけど、あのその事務所がなんか社長捕まってすぐ潰れて。なるほどな。なるほど。ビビりますよ、本当。急に実家帰って引っ越しの準備してたんですよ。そしたら急になんか秋田警察署から電話かかってきて、なんか社長の名前言われて、この人知ってますかみたいな。その方について。赤だ。白か赤どっち。なんでみんなそれなりに気になる話の時にそうなるかね。確かに。で、秋田警察署で。いや、これは決めなきゃダメだぞ。それはもういつ来る。でもガンホームなの。電ライナーが来てない。来い。え、ちょっと待って、私外れんのこれ。外れそうだね。ですよね。いや、わかんないけど。これ無理じゃん。うわー、やだー。タイトルかなった。なんか電ライナーが、すごいじゃん。いいじゃん。よかったよかった。いや、ナイスナイス。ナイスだじゃん。マジで。まあ、でもラッシュ行くかどうかだな。確かに。でも私ピンフラーなってないんですよね。あ、いやー、それ入れてんのか。避けることしやがって。後ろ。あー、これな、やだ、もう 50% 取ってないかな。
弱そうなの弱そうです今んとこ。タラチュー行け、頼む、頑張れ頑張れ頑張れ、ゴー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 、うん、ういあいつよ、ウィングラッシュ入れらんねえじゃねえかあいつ、全然ダメじゃねえかよ、ごめんね明るずるずる明るな、諦めてないぞ。まあそうだね、ピーフラ入れちゃうとそういうのはあんのか、若干かもしれないです ね。でも全然当たってないですけど結構面白くないですか。いや面白い、まあまあ言いたいことは分かる、全然面白い、私もなんかこの台ちょっと面白いなと思ってるんですよ。あ、そう、それでその事務所の社長が捕まって、秋田警察から電話が来て、まあ、ちょっとこういう犯罪を犯しましたけど知ってますかみたいな事情聴取されて、いやごめんさ分かんないですって言って、なんか特に私は何の力にもなれなかったんですけど、はいはい、結局それで事務所潰れて、私がなんかあのただただ単身東京にいるだけの人になっちゃって。あ、そういうことか。あ、そうですそうです。で埼玉のパチンコ屋さん、パチンコ屋さんが働いてて。あ、そうなんだ。その後に19ぐらいで雀荘でバイトし始めて。何ですか。え、何これ、1号9って先読み、先読みかもしれない。あ、夜じゃないですか。夜夜夜夜、天体観測がドーム内じゃなければ夜です。あ、天体観測ステージって書いてある。暑いの、わからないですよ。なんだよお前、でもなんか暑そうではある。でも夜じゃないんですかね。ただまあ夜電車だろう問題はこれ。あ、とか電車でも後半で行こうってこともあるんで。あ、なんか今日この人よく会うな、こいつな、いや全然当たる気がしない。まあさすがにないか。さすがにこれで当たったらね、クラタッチだね。あ、そうだ、私も持ち玉なくなりそうです。俺もあと800、900。え、これだって3連勝かかってるんですよ。そうなのよ。いやでも誰かがラッキートリガーさえ入れちゃえば、うん、まあでもそうですけど、まくれる3連勝かかってるんですよね。3連勝が圧かけてます、東条リオに圧をかけてます。俺だ、俺マークされてる。最後にはやってくれるんだよ。いや、まあまあ、まだトン2曲ぐらいだよ今は。あ、そう、トン2曲ね、うん、あ、ごめん、もう知らんかトン3ぐらいまで来たかな。でも全然大丈夫。あ、うん、あ、あ、これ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 です。熱い熱い熱い、この時点で 50% です。これで、これで 50%。 これは先読み、デナイラ、デナイラスパーラーモード。え、今終わったんじゃないの。まだまだこれが動いてるってわかんないわよ未来じゃない、未来わかるだろいや、さっきので終わりじゃないの、この後か。違う違う違う、だってこれだろ、これですよね、これだと思う。え、入賞時になったんですか。あ、入賞時だったと思う。この人が嘘ついてなければ。本当ね。え、だって動いてんの見たの。私も見ましたよ、さっきの変動じゃなく、ちょっと待って、さっきの変動じゃふざけ、さっきの変動中になんかちょっと動いただけだろ多分。え、あーちゃんさ、適当なこれやって、適当にやってるでしょ。適当にこの番組やってるんですよ。かぶったの、かぶったの。たまたま入賞した時って、そう、え、もっとちょっと変えよう、もうやだわかりづれ、わかりづれ、わかりづれ、うん、もうクライマックスやってさ、私さ、東條さんのことすっごい好きになったんですけど。やった、楽しい、うん、え、でもさ、すごくいいですよね、あなたって一線を置く感じが。私がこう言ってもあなたはさ、私も好きになればだとかは言わないのよ。すごいさ、一方通行でさ、二人目だろ、おめえのことが好きになってねえんだよ、バカ野郎。最低の人間、ふざけるなよ。何かよ、ふざけやがって。求めるなよ、お前それを。真ん中座ってんだったら言えよ、それぐらい。あんたも最高、最高ですよ、東條リオさんって。大好きになった、本当に。え、おチャージ入ったんだけど。え、またあるよね。いや、いいっすよ、なんか何パーか知らないけど、それラッキートリガー行くんだろ、たまに。キャラクター紹介が豪華だったりしたらラストらしいです。あ、なおみちゃんです。じゃあもう一個だけお悩み相談いいですか。はい、ちょっとお悩み相談欲しい、マジで。さっき東條さん、バンド歌っておっしゃってたんで。あ、はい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 、これどうかな。ミーゴリちゃんさんです。はい、クリさん、田中さん、ゲストさん、はじめまして。いつも楽しく番組を見ています。
旦那が常に私の乳首を触ってきます。髪を乾かしているとき、化粧をしているとき、着替えているときなど毎回のように触ってきます。別に嫌ではないですが、触られるとうほって声も出ますし、びっくりするのでやめていただきたいんですが、どうしたらいいんでしょうか。ぜひ東條さんに。バンド関係なさすぎる。バンドにも私にも関係なさすぎるんだけどびっくりするぐらい関係なかったよ。そうそう、ネギゴリちゃんさんのお悩みどうですか。乳首触られるのが嫌じゃないんだけど、やめていただきたい、びっくりするって。あんまり得意じゃないんだね。ああなるほどなるほど。まあでも好かれてる証拠っちゃ好かれてる証拠ではあるよね。そう、嫌じゃないんだけどびっくりするから、どうしたらいいんですか。あ、言うだけでいい気がしますけどね。やめてよってね。そう、あの作業中やめてみたいな。いや、そう、あのパソコン打ってるとき、はいはい、猫横切っちゃうみたいなことじゃないですか。まあまあ、乳首触られるのと猫横切るのはまた違うけども。ちょっと違うかもしれない。まあまあでもそうだね。そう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 。今じゃないよって。うん、そう、じゃあ後だよって。あ、そう、後でねみたいな。今じゃないよって。それでもやってくるならもう諦めて。付き合うしかない。もう好きにしろよ、好きにしろよって大の字に寝て俺やれよ。でも逆にそれそうしたら多分やらなくなるね。やらない。確かに。ちょっと嫌っていうか、嫌がってるのがいいんじゃない。それがいいんだと思うよ。楽しいんだと思うよ。あ、そうそうそう。いや、仲いい証拠だと思いますよ、聞いてると。そうそうそう。多分なんか何もなくなる夫婦カップルもいっぱいいる中で、そう、それは俺はいいと思う。どうせ1年もすればなくなるから。なるほど、言いたいことだから。そう、なるほどなるほど。いずれなくなることなんだから。いずれはなくなる、なくならないだけはマジでいいと思う。そう、そう。じゃあみごりちゃんさん、それはあの旦那さんからの愛の印ってことでよろしくびーくりたな。大丈夫よ、アイスホッケー部なんだもん。勇気があるもん。お前もその人に抱かれたいだけだろ。え、抱かれたいだけだろ。アイスホッケー部広告いる。はい、よっしゃー、ありがてー、カモン、よしー、あー、おー、次回予告。前半戦ご視聴いただきありがとうございます。お悩みを寄せていただいた皆様、こちらの皆様です。後半も見てね。